あら、これあれ、王子クッシュよりも、王子クッシュよりもかなり本物に近づいてるんじゃないですか。また一つ、ジャマイカはさ、やっぱ手揉みするんだよね。なんで手揉みするかっていうと、これぐらいの5リットル太巻き、裏巻き、これがやっぱボンズ巻き。どうもボンズです、おはこんばんちは。前編もね、見た人いると思うんですけど、公園からいきなり見た人でも分かるように分かりやすく説明したいと思います。渋谷のね、道玄坂を上がってくると、ブラッディバングルっていうお店がありまして、そこにはね、このいい感じの自販機があって、多分全国初なんじゃないですか。今回はこのさっきのね、購入した1本から2本売ってるんで、まあ2本買ってぶっとい1本にして吸おうと思ってるんだけど、ここにね、巻き紙もあるから、まあ巻いてある既存のものもいいんだけど、まあちょっと物足りねえなっていう上級者の人はここでこの巻き紙を買って2本、いやこっちの種類も混ぜちゃったりして太くしてね、吸っちゃうのが一番いいんじゃないのかってことで、ね、買っちゃいます。いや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 、ご丁寧にしっかり入ってますね。ロングペーパーのロ、これでさっきねゲットした新商品の渋谷スカンクで1本太巻き巻いちゃうから、ちょっと俺のハウトゥーロールでもう一回ね勉強し直しましょうか。早速ね巻いちゃおうかなと思ってます。先ほど買った渋谷スカンク2本とローペーパーとね、クラッチ、どうやって巻くかっていうと、やっぱこの既存のね、こうやつもちゃんと職人さんがね愛情込めて巻いてくれてるんですが、まあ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 、ちょっとね、僕みたいにうるさいやつはね、ちょっと巻き直したいってことで、どうやって巻こうかなと考えておりますが、まあこれハウトゥーロールでね、まあある程度ちょっと面白いの巻いちゃったから、今回はサクッとね巻くわ。こう綺麗にね、中身ちょっと見たかったんだよ、どんなブツが入ってんのか。あ、色的にはLA のインポートのマリそっくりです。あら、これあれ、王子クッシュよりも、王子クッシュよりもかなり本物に近づいてるんじゃないですか。また一つ、ベイプマニアさんが言ってたんですよ、これ自信作だって。だからね、岐阜県まで美味しい香ばしい匂いが届いちゃってたんだろうね。普段はね、ここにお盆はありません。自分たち友達同士で手でやるか、まあジャマイカはさ、やっぱ手揉みするんだよね。なんで手揉みするかっていうと、どうやら旨味成分が出るらしいです。本当かどうかをね、自分で試してみるといいです。クラッシャーでね、ゴリゴリってやるとね、繊維がぶつ切りになってまずくなるから、ちっちゃな茎も入っちゃってね、それを取るためにもちゃんと手でこう触りながら、あ、発見しました、こういうね、ちっちゃな茎、こういうのがね、味を損ないます。そしたらね、次ささっと巻いちゃいます。まあ前も説明してから言わなくてもいいと思うけどね、クラッチに関してはもうさっさっさだわ。基本的に裏巻きとさ、普通巻きがあるから、まあ今日はどうだろう、裏巻きがいいって呼んでるわ。うん、やっぱね、質感があるから、それぞれね、あのブツには、ブツって言い方もおかしいけど、このさっきも買った時にさ、包まれたじゃん、保冷剤入って。なんで保冷剤入ってるかっていうとさ、品質をさ保持するためにちゃんと湿度とかそういうのも大事だから、まあここにちょっと乗せちゃうわ。まあある程度乗せて、まあクリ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 っとね、一生懸命こう何回も何回もやっても、綺麗に巻けるわけではありません。よくいるんだよ、この紙の上に乗せてから2分3分もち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 、うまくなりません。それではね、何本も何本も日々巻くことで、いいロールができます。ほら、言うてる間にもうセット完了。このままね、後ろから舐めちゃう、のりしろ、それでくっつくの、くっつくから信用しろ。こうちょっとね、優しく上からこう舐めたところを押さえるわけ。そうすると下からこう破けないように、のりしろのところがね、くっつくから、そうこう綺麗に下から上に行った時にね、ナイスロール、これをナイスロールって言うんだよね、本当に。だからバリーボンズが持ってたバットと同じぐらい多分太いです。
まあ君たち細く見えるんだったらまあ吸い足りないってことだね。まだまだ勉強不足だよ。この残ってるやつもちゃんと綺麗にすくいます、うん、余すことなく堪能したいのでね。ということで先ほどこれに入っていたちっちゃなジョイントがなんとはみ出ますね。これぐらいのゴリッと太巻き裏巻き、これがやっぱボンズ巻き。繊細な人はここ切った後ね一応舐めます、なじませる。ハーブ巻き巻き、ハーブ巻き巻き、のりしろ舐めてトントントン、これ大事。このタイミングでちゃんとグッとしてくるから、あんまりグッグッグッやっちゃダメ。あの固まりしたり本当にね燃え方が変わっちゃうから、ちゃんとこう、うん、こういうこと手触りで分かるから、あの初心者の人はあのたくさんほぐして、たくさん手でほぐして巻くこと、そうするとナイスロー。早速できちゃったので、ね、着火しようかな。まああの知ってる人もね知らない人ももう一度こう口からねこう優しく燃やします。取れるのでね、あの新鮮な状態で一口目、渋谷スカンク気になるね。いただきます。あ、完全に吸いやすくなってるわ。あー、よく作りましたねベイブマニアさん。さすがマニアは語るっていうからね。他のね会社が出してるやつはもうちょっとまずい、はっきり言ってクソまずい。でもねあの吸いやすいわ、うん、あとどういうエフェクトでね俺にこうアプローチしてくるかっていうのはまあちょっと吸ってから4分20秒ぐらい経ったら分かってくると思うんだけど、4分20秒経っても効き目が分かんない人は7分10秒、7分10秒待ってこないんだったら8分8秒、8分8秒経って決まらないんだったら決まりません。9分3秒経った瞬間に帰ってください。うん、うまいね。このねブラッディアングルでこれがね発売されてて、このお店でなんと吸えるってのは画期的だよね。すごいよ。昼間はねあのカフェいいレコードが流れてるから、で夜は夕方からねバーになるからね、お酒飲みながらまた DJ がいてさ、いい音流すわけよ。結局さ音を楽しむとさこの煙遊びもまた楽しくなるっていうか、煙たいやつはあっち行かしてね、いい音聞きながら渋谷で遊んでよ。僕気に入っちゃいましたんで、もしかしたら僕いるかもしれません。その時は一緒にねハウトゥーロールしながらあのスイニケーションでもしましょうよ。うん、あの若干こうエフェクトを感じてきてるかな。うん、いいエフェクト。やっぱこういうとこで帰って吸えるっていうのはその何が違うかっていうとさ、あの同じ 共通のさ趣味思考を持ったやつとね知らないやつでもすぐ仲良くなるじゃん。クラブと一緒。いやーこれ効くね、これがいいんだよ。もしかしたらこうお腹が減ってきちゃったらすぐ後ろでも頼めるし、お酒飲んでねあっちにレコードあるからすごい。ここでね出会える CBN、CBD、CBGグミ全部揃ってます。で巻き紙も変えるんでね、負けないやつは全然一緒に巻いてあげるから、俺がここの店にいるときは。だからぜひ渋谷に来たらここに友達連れてまた420ファミリアを作ってください。お願いします、よろしくし